いやあ、刹那圭介だよ。よっしゃあ、続き行ってみたいと思います。そろそろ何かがおるんじゃない？動かんよな。ああ、イベントか。この先に何かいる。ついに決着がつけられるかもしれないぞ。負けるわけにはいかない。お母ちゃんの仇を討つんだ。母ちゃんいつできたんや。母ちゃんこんなんな。一回も出てきたことないけどな。触っても大丈夫？あ、ダメだった。いきなりアウトですか。そう、ふざけるもんじゃないですね。母ちゃん。さて、母ちゃんが死んだ。俺は行かなければならない。この先に。ん？いた。怖くないの、親玉が。やっぱりお前、親玉も全然怖くない。怖くないな。なんか可愛らしい。小人図鑑に折れそうな感じやもん、こんな。でかいけど。絶対に倒してやるからな、母ちゃんの仇だ。じゃなかった、上ひまる、ユウ、マリー、お前の犠牲になったみんなの仇だ。ブクククククク、最高すぎるよ君。僕の本体を見たものは君が初めてだ。もう何を言っても僕のパーティーに参加してくれる気はないみたいだね。そんなの当たり前だの、クラッカーだよ。じゃあもう言葉を交わす必要もないだろう。お互い全力で相手を倒す、それだけだね。最終決戦だ。一応ホラーゲームなはずなのに最終決戦って言葉を聞くとは思わなかったよ。ホラーゲーム言うなよ。怖くない、覚悟。よっしゃ、最後の戦いだ。絶対一個につけるラスボスだ。当たり前だけど使うぜ、カツオ節。聞いてない。ちょっと待って、聞いてないですか。え、聞いてない。え、どういうこと。殴れ殴れ、殴ったら倒せるパターンじゃん、こんな。殴れ殴れ、殴り合いマッチじゃん、こら。殴り合いマッチ2013冬場所だから、敵も思いのほかそんなにダメージを与えてこないっていう。思ったよりこっちへのダメージも少ない。体勢を崩している、体勢を崩しているなら、そのまま殴ってもオッケー。いける、いけいけいけ、いけるんじゃん、いけるんじゃん、いけるんじゃん。いきなりなんか必殺技使って大ダメージ食らわせてきたんやけど。嘘やろ、カツオ節が効かんで、かつ今のやつか。わかった、体勢崩したって時に鰹節を使ったらようやく鰹節の効果があるんだ。よっしゃ、そういうことなら、まあ、バンバン殴る、バンバン殴る、今のところバンバン殴る。やけん HP が少なかったんや。 HP が少なかったんじゃなくて、ダメ、敵の怖くないの攻撃のダメージが少なかったんや。そういうことや、竜也が強くなったとかそういうんじゃなくて。竜也は強なってね。来た、このタイミングや。ここね、カツオ節、いけいけ、カツオ節だ。カツオ節投げただけで何かこんなん出てきた。プクプクググエー。カツオ節って何なんだろうな、これ。これ見たらもうカツオ節が何なんだって思うよな、これ。やったか？やってない。え？だが、ふふふふ、本当に、本当に、君は面白い。今の一撃で私の無敵の力は砕け、そして幽霊たちの絵の洗脳も、ブクククククク、お前なんかに、僕の楽園を、
僕たちの楽園を。怖くない。かなり弱っている。カツオ節はもう使い切ったけど、あとは僕自身の手で。お、あとは殴り合いのパターンが。殴り合いマッチ2013も穴が間違ってなかったな。最後は自分の拳でたどめを刺すのみ。それが戦いだ。クククククカツオ節は使い切ったのか。確かに僕は弱ったが、その程度で、その程度、その程度の攻撃で僕は消えたりしないぞ。なんだと。嘘、怖くないよ。凶暴化した。あかんね、あかんね。ダメにでかい、ダメにでかいし、いっぺんにバンバン攻撃しろ。いや、あかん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 。どうすればいい、どうすればいい。防御、アウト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 。あかんやないかーい。あれ、今の攻撃しとけばよかったパターンかな、もしかして。はい、弱ったとこまで来ました。あのカツオ節投げてやってないの後ですね。ここからは殴り合いのみ。拳と拳のぶつかり合いだ。そうだよな、殴って殴って殴って最後に立っていた方が勝ちだ。そういうことだろう。凶暴か。しかし僕は負けない。あれ、ウェヒウェヒ、ん、なんか出てきたね。ウェヒマル、怖くないよ。弱らせてくれたんだな。おかげで洗脳が薄れてきてるぜ。私たちも参戦よ。役に立てるかわからないけど、僕たちも仲間だから。行くぜ。ウェヒマルの攻撃。ウェヒマル。何しとんなお前。いた。ぷくくくく。まだ完全に洗脳は解けていないようだな。なんだと。いや、闘魂注入だ。何しとんじゃん、このタイミングで。いらねえわ。何か、体がみなぎる。嘘。ウェヒマル、お前なんだ。なんだ、元気があれば何でもできるの人か、お前は。竜也は覚醒した。嘘。なんだかよくわからないが、覚醒させてやったぜ。なんでも、なんだかよくわからんのかい、お前。本当に闘魂注入だったんか。なんだかよくわからないけど、すごい力が出せそうな気がするよ。ウェヒヒヒ、みんな、必殺技を決めてやるぜ。ああ、うん、もちろんよ。まあ、みんな出てきた。必殺技？何これ。必殺、リュウヤアタックやって。すべての力を振り絞って攻撃だ。あ、マリノはないわ。マリノはなかった。ユウもあるんだな。あるな。じゃあ、ウェヒマルも。ウェヒマル。ウェヒマル、いけ。必殺、リュウヤアタック。リュウヤ、なんなんすか、今のお父さん。剣持ってん、お前。ウェヒマルアタック、爪使ってる。そんな武器持てたのか。銃刀法違反とか大丈夫なのか。どこにあったんや、そんな。TP どんだけ100いるかな。 U アタックで上ひまる。 U アタック、何の魔法、何の魔法、しかもなんか、え。もういろいろ何があるかわからんぞこれ。とにかく TP 溜まって生必殺技を打ち込むというスタイルか。いける、マリアダック、倒した。マリが最後倒した。ギャー、バカな、こんなところでバカ。沈んでいく。怖くないが沈んでいく。リュウヤたちの勝利。終わったんだ。ああ、やったな、リュウヤ。ウェヒヒヒ。怖くないが消えて、この家も消えて、もう二度と子供たちがここで命を落とすこともなくなるんだね。そうよ、リュウヤ、英雄じゃないの。
怖くないと、この家と一緒に、みんなもルーやみんな幸せだよ。何これ。リュウヤ、ありがとう。みんな、ありがとう。すごい戦いだった。最後は白熱したチームでの戦いだった。ホラーゲームじゃないって言った。だからそれは怖くないっていうよりかは白熱したという意味だったのかもしれません。というわけで、この怖くないの家からもおさらば。悲しみの向こうには。はい、というわけで今回は怖くない2の実況完結であります。はい、おめでとうございます。ありがとうございます。なかなか難しかった。怖くないから逃げるとこが基本的にそこだった。あの今作はなんか戦闘をさ、普通に戦っちゃいけないっていうところが多かった。そういうところも難しかった。なかなか大変でした。うん、怖くない前作からめっちゃ要素増えとったもんな。なんか濃いというか、ほんと濃かった要素が増えてさ、前作のキャラクターもちゃんと出てきて、怖くない2っていうの、2の部分がちゃんと出とった感じ、すごかった。ポピーそうこれから竜也は一人ぼっちであります。しかし本当に一人なのかは分かりません。それでもこの戦いのあとはいい日が見れるでしょうか。なんかよめちゃくちゃ変なこと言ってる俺ちょっと言うことが思いつかなくて詰まってるあかんね。まあとにかく頑張っていけるかと思われます。ところで思ったのですが、ポピオとウェヒマル兄弟なのに見た目は全然似てない。確かにテンションは似てる、気遣いのところも似てる、でも見た目は似てないまあ最初見た人にとってはこいつら兄弟って言われても信じられない。そうですね。でも一回話してみよう。めっちゃ似てるなんだこれってぐらいめっちゃ似てるそして Thank you for playing。 リュウヤは勝ったのです。白い悪魔怖くないに勝ったのです。オカンの仇を取ったのです。あ、これ関係ない、これはちゃうな、オカンではないな。僕はまっすぐ家に帰った。しばらくの間警察や学校や家族にこの日のことをずっと聞かれたが、一年も経つと、今まで通りの学校で、僕の日常からはマリというウェヒマル学系、前よりずっと寂しい日常になったけど、そこそこ笑って、そこそこ勉強して、そこそこ高校に入って、そこそこ学生生活を過ごした。あれから、あの日からもう12年も経つ。12年も。ってことは26歳ぐらいか。先生！先生って何座だっけ？ん？魚座だけど魚座ですか。じゃあ今日のお化け占いだと先生は人玉ですね。なんだその占いは。なんだそれ。今子供たちの間で流行ってるんですよ、お化け占い。もう先生これ流行ってるとか噂聞かないんですか。噂とかには弱いんだよな先生。まだ若いのに流行に乗れないおじさん先生みたいですねこらえへへ。あ、そういえば噂で思い出したんだけどさ、幽霊とかの噂って最近聞いたりする？
幽霊？幽霊とかお化けとかの話はお化け占いくらいでしか聞かないですよ。じゃあ、怖くないって知ってる？そいつが最近出るとか、そういう噂はない？何ですか？それ、そんなの聞かないですよ。そっか。本当に終わったんだな。ん？どうしたんです？先生。いや、何でもないよ。ただ、ほっとしただけさ。竜也先生になったんだ。あの悲劇が二度と繰り返されないように、僕は教師になった。二つ年上の教師友達と一緒に、ずっと子供たちを見守っていこうと思う。そうそう、生徒たちにはたまに思い出話として、あの日のことを話したりもする。毎回話すたびに、ちょっぴり寂しい気持ちになるけど、生徒たちにはこうやって説明しているのさ。怖くないは、怖くないってね。ファイン。じゃあこれ前作のたかしで。二つ上の教師とって聞いた途端になんかもしかしたらって思ったけど、やっぱたかしで、前作の主人公。前作の主人公のたかしも先生になるとはな。クリア記録を閲覧できるようにするためセーブしますか。はい。ではセーブ。ファイル6。クリアタイム1時間49分50秒。まあ実況だったらこんくらいじゃないかなって思うけど、どうなんだろう。コンペイト収集率。そう。25本もあったん。で、そのうちの16本しか手に入れてない。嘘、5分の4の2乗じゃないですか。おかしいおかしい。もっとあったんじゃん。おう。というわけで今回は怖くない2の最終回、ありがとうございます。おめでとうございます。ふう、なかなか最後こう見てみたら怖くない、怖くはなかったけど最後は感動できた感はあるよね。ふう。はい、というわけで今回はこの辺で、ご視聴ありがとうございました。週明け